ではよろしくお願いいたします。お願いします。去年ですね、同じようにちょっとニコンのお話で、まあ、コラボさせていただいたんですけども、今回もちょっとニコントークやりながら、先ほどちょっとですね Z8 と ZF も使っていただいて、まあ、その感想をいろいろ聞きながらっていうところで、トークちょっとやっていきたいと思ってますので、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、よかったらですね自己紹介みたいな形で、はい、スタジオチコカメラを経営しております松岡千草と申します。1年ぶりにまたお声掛けいただきまして、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。福岡に住んでらっしゃるんですけども、もともとは東京の方にいらっしゃって、 そっちでカメラの仕事をされてたんですよね、はい、どういったことをされてたんですかね。大学卒業した後は最初は新聞社に行って、そこで写真記者っていうのを、はい、まあ、やってました。その後も出版社とか、はい、いろいろ行って編集をしたりとか、うん、なんかいろいろやりながら子供が3人もポコポコ生まれていろいろ大変でございます報道の方のカメラマンとかされてたんですよね。はい、はい、そうですね、はい。国内だけですか、なんかこう戦地に行ったりとか。いや全然もう本当に国内のそのなんかスポーツ の写真とか、はいはい、まあ、あのその事件現場の写真とかっていう形ですよね。今もなんかこう写真以外でも活動されてるということで。そうです、はい、写真のスタジオ経営しながら、はい、まあ、ライト書く仕事とか、あとまあ構成の仕事とかもやったりしてます、うんうん、写真と文章の仕事をずっとまあやってきましたね、うん、はい。いやすごいですよね、はい、文章は難しいですよいやいやいやで今はそのスタジオを経営しながら、はい、そういったちょっと小説ですかね、書き物みたいなものも、小説家も出しております、はい、やられているということで、いや素晴らしいありがとうございます。活躍されている中でちょうど私もこちらのスタジオをお借りして、そこでちょっとニコンの使ってますよっていうお話になってから、こういったところのコラボまでちょっとお話が大きくなっていったっていう形になるんですけども、で今回ちょっとお話を1年経ったんで、よかったらもう一度ちょっとコラボさせてもらえませんかというお話をさせていただいて、前回の動画は結構ですね好評いただいたので、もう一度ちょっとねコラボさせていただいて、ニコンのお話をいろいろしていこうかなって思ってまして、でちょうどニコンさんから ZF と Z8 をお借りしてて、でそれをまあお借りしてるので使ってみますか、せっかくなので使ってみますかみたいな形で、お声かけさせていただいたら、あちょっと Z8 ちょっと興味あるんですっていうところだったんで、あじゃあぜひという形ですね、今回、ちょっと使っていただいて、先ほどちょっと使っていただいた動画っていうのをちょっと別で、出していこうかなというふうに思ってるんですけども、実際どうでした？ ZF と Z8 を使ってみて。そうですね、まあ、Z8 はもう前からすごい気になっていて、はい、まあ、ようやく触って撮らせてもらったって感じなんですけど、うん、ずっと一眼レフ使ってたんで、はい、まず重さっていうかその、うん、持った感じっていうのがすごいしっくりきましたね。あそうですよね、持った感じとかすごく、うん、一眼レフに近いですもんね。近いですね。今まではもう一眼レフオンリーというか、うん、まあ、ミラーレスは使わずに今まで一眼レフの D810 でしたかね、うん、ですね。今使ってるのはそれです。やっぱある程度重みがあるものっていうのが、はい、好きなんですよ、はい、あとまあシャッター音とかガシャコンっていうメカメカしいのが好きで、うん、もう学生の頃からそういうちょっとやっぱり重いカメラっていうのを使ってたので、はい、でも一番大きいのだと重すぎてしまって、やっぱそんな力ないんで、なのですごい Z8 の重みって、はい、重みと大きさ、はい、ジャストフィット、いやジャストフィットなんですよ、はい、あれ僕もジャストフィットなんですよ、うん、Z9 だとちょっと大きいなって思うんですけど、大きすぎちゃいますね。去年触らせてもらったんですけど、はい、やっぱちょっとね、お弁当箱、お弁当箱1年ぶりのお弁当箱ですけどちょっとやっぱり大きすぎちゃって、うん、あれはちょっとね、高校生の男子並みのお弁当箱っていう感じだったの です、ね、いや報道とかそういった場面ではすごくいいとは思うんですけども、うん、はい、バッテリーの持ちとかですね、うん、例えばウェディングとか、うん、ああいったところで、バッテリーの持ちがいいので交換する手間というか、うん、そういったところを気にしなくていいっていうところがすごくメリットだとは思うんですけども、そんなに頻繁に私たちの写真撮る上では、うん、そうですね、あのバッテリーはあんまり交換は、うん、一つの撮影が終わって、まあ、バッテリーまた交換とか、うん、まあ、2つぐらい撮影終わってバッテリー交換ぐらいじゃないですか、うん、なんでちょっと間があるので、別にその大きいバッテリーじゃなくても、うん、普通のバッテリーでもちょうどいいのかな
特に一眼レフなんかはほとんどバッテリーあんまり気にしないですもんね。減りがあんまり、うん、そんな減らないですもんね。気にしなくていいので、うん、ミラーレスは若干ちょっとね、あのバッテリーの減りがやっぱり早いんですか。早いのがあるので、一眼レフに比べたらですね、ずっとこうモニターがついてたりとか、か何かが AF がちょっと作動してたりとかするので、そういうのがあるバッテリー、はい、ですね、知らなかったですね。なんで Z9 はそこのバッテリーの持ちがかなりいいんですけども、普通に Z8 を使ってて、うん、2000枚は余裕で撮れるので、そんなに2000枚ぐらい撮ることあります？まあ、撮ることもあるかもしれないですけど、私ね、もう一眼レフじゃないですか、はい、で家族写真ってだいたい1時間の撮影にしてるんですけど、はい、私ものすごいシャッター切るんですよ、はい、でパシャパシャ撮れちゃうじゃないですか、ね、はい、一眼レフって、うんうん、もうパシャパシャって撮れちゃうんで、はい、もうすごいシャッター切る。なので2000枚いっちゃいますね。あ、いっちゃいます？いっちゃう人なんです。でも後からこんな撮らなくてもよかったで渡すのって何枚ぐらいですか？渡すの一応基本80、あの1時間で80カットっていうふうにしてるんですけど、はい、まあ、例えば SNS 掲載 OK ですよとかって言ってくださった方には、うん、よかったら大体差し上げてるので、うん、かなりの枚数渡してます。あ、そうなんですね、うん、連写とかします？連写はあんまりしないですか？連写します。連写しますよ。でもあの Z8、はい、もうすごい早かったじゃないですか、あの連射ドーンそんな連射じゃないんですよ、はい、そんな連射じゃないんですけど、はい、あそこまでの連射はいいです。そうですね、もうほとんど一緒の写真ばっかりみたいになってます。結構ちょっとテンポがある、うん、テンポがある連射はします。連射はしません、ね、うん、ダッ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 ダみたいな、ちょっとやっぱそれ表情でやっぱちょっとね、いい悪いって出てくるので、それはやっぱりね、こだわりたいとこでもあるん で、ね、連写はするようにしてますけど、はい、Z8 の連写、あれ感覚開けられるんですか？開けられます。開けられるんですね、はい、あれ一番狭めて、あれハイ、ハイだったと思います。ハイなんだ。ハイをローリーするともうちょっと、すごいハイでしたよ。ほんもこう動きのある時に連写使ったりするんですけど、うん、もう早すぎるともうほぼ同じやつが多くて、です、です、後から大変なんですよね、選別するのが大変なんで、うん、で枚数がものすごい枚数になっちゃうじゃないですか、うん、早すぎると。だからそんなに連写を求めてないっていうのがあって、うん、まあ、ちょうど普通のカメラでいいのかなというふうに思います。でも Z8 も本当にすっごい完璧なカメラなんですよ、僕の中で、うん、もう全てが動画の性能もめちゃくちゃいいし、うん、写真の性能もめちゃくちゃいいしっていうところで、ただ唯一その電子シャッターが、まあ、仕事で使う分ではいいんですけど、うん、趣味で使う分ではちょっと業務感が出ちゃうかなっていうところが。あれさっき触らせてもらったあの音ってマックス大きい音なんですか？いや、まだいけますね、まだいけます、確か、はい、音量とか、まあ、でもあれ音量が上がったところであの音ですもんね。そうね、そうです ね、 ねシュッシュッ、なんていうんだろう、っていう感じですね、ちっちゃいか、ちっちゃいです、はい、確かにちっちゃい。ただあれだとやっぱこうシャッターのこう、うん、ね、振動がないから、うん、やっぱり業務的な撮り方としてはすごく理にかなってるカメラなんですよね。で、あの、うん、さっきちょっと見せれなかったんですけど、あの、まあ、一眼レフとかこう、うん、レンズを外したところに、はい、まあ、ミラーがあって奥にセンサーがあるじゃないですか、うんうん、でミラーレスってそのミラーがないので直接センサーがあるんですよね、うん、でゴミがすごくつきやすいんですよ。つきますね。ただあれはシャッターがないので、うん、センサーシールドっていうのがあの電源を落とした時に降りるんですよ。うーん、なのでレンズを外した時でもセンサーがむき出しにならなくて汚れないんですよね。へー、すごいですね。これはすごく良くて、で他のメーカーで同じような感じなのがあるんですけども、うん、はい、うん、でもそれはシャッター膜が降りてカバーしてくれるんですよ。あのレンズを外した時にシャッター膜が前に降りて直接そのセンサーが露出しないんですけども、うん、ただそこのセンサーにゴミがついたりとかして、まあ、シャッターが壊れる可能性とかやっぱありますもんね、うん、そこがやっぱちょっと懸念点あるので、 Z8 とかシールドが降りるやつはすごくゴミとか気にしなくていいから、いいですね、はい、すごくいいんですよね。 ZF とかどうでした？やっぱりあのヘリテージのあのちょっとレトロな感じ、うん、そうですね、まず見た目が可愛いですよね。そうですね、私も昔マニュアル機を使ってたので、そのなんか似てるっていうか、はい、ニコン F とか使ってたんですよ、はい、ご存知です、うんうん、あんなのなんかちょっと見た目似てんなっていうところで可愛らしいなっていうのがまず第一印象。そうですね、ですね。あとまあそのね、ここのダイヤルの部分とかも、うん、
可愛らしいなって、うん、レトロですね。レトロですごくいいですよね。あの性能があのカメラの中に入ってるっていうのはすごくいいんですよね、うん、もう Z8 と同じような性能が、うん、もうほぼ同じ性能が入ってるので、うん、画素数が違うぐらいすごいなんです。そう、でも持った感じのその見た目は可愛いけれど、うん、やっぱこっちカクカクカクしてるじゃないですか、はい、この握った感じっていうのをやっぱ仕事で考えてしまうとやっぱ Z8 が仕事するにはいいな、うん、でもやっぱちょっと趣味で撮るとかなんかもう、うん、でさっきただ花瓶撮ってただけなんですけど楽しくなっちゃってつい没頭しちゃった、ね、いろんな表現ができるなと思って面白かった。いや、いいんですよね、うん、確かにこうあのグリップとかがないので持ちにくかったりとかですね、うん、あのダイヤルあんまり使わないので、うん、逆にそこがね重りになっちゃって、うん、それはあれでしょうね。確かに重い。使わないのにそこが あるのはちょっともったいないなっていうところが、うん、やっぱ仕事の時にはあるかと思うんですよ。なんか静かに丁寧に撮るには、うん、あっちが楽しいかもしれないですね、うん、なんかこう自分の好きなものだけゆっくり撮りますみたいな、うん、なんかスピード重視っていうかもう早くしちゃったら切らなきゃカシャカシャっていう時はやっぱり仕事って考えたらやっぱ Z8 がいいんですね。そうですね。でなんか4月ぐらいまでの間に Z6-3 が出るかもっていう噂があって、うん、でそれが Z8 よりもちょっとだけちっちゃいぐらいの大きさらしいんですよ、またいいとこついてきますね。そうなんですよね。ちょっと Z8 しっくりくるけどちょっと重いかももしかしてって思いますもんね、はい、それが少し小ぶりになる。そうですね。なので Z6 と Z8 の間ぐらいの大きさになって、うん、わあそれもいいですねで性能は Z8 を持ってきてっていうのが来るかもしれないという、うんうん、すごい。だからみんなはそっちを待ってるんですよ。なるほど、はい、ZF がいいなと思ってる人はたくさんいるんですけども、うん、やっぱりこのグリップとか、うん、そういったところでちょっとねって思ってる方はそっちを結構待ってて、確かにそっちはいいなっていうふうに思いますよね。価格帯ってすごいその Z8 と ZF ってかなり価格に差があるじゃないですか、はい、そのまた間をいいところを来るんですかね、はい、でもそんなに高くならないと思うんですよね。僕多分30万円前後ぐらいだと。わそれもあった方がいいですよね。どうですかニコンで例えば、うん、ミラーレス、もし買おうと思ったら、うん、いやそのね去年 Z9 触らせてもらって、うん、はい、すごいけどちょっと使いこなせないな私にはって思ったんですけど、うん、でその後 Z8 出たじゃないですか、はい、もうこれ見てた時にあこれだったら欲しいかもって本当思ったんですよ。でもただ今いい情報をくださってすごいまたいい情報をくださってそれ聞いたらそっちがいいかもって思っちゃいましたよ噂ですけどね。噂なんですね、はい、それ本命でいきますZ8 今本当にいいなと思いましたけど、はい、もうちょっと本当ちっちゃくてもいいかもってちょっと正直思ったんですよね。そうですね、うん、女性の場合はそうかもしれない。そうそう、あれだと触らせてもらったあの、はい、Z6 かどうか定かじゃなかったんですが、はい、ちょっとちっちゃいなと正直思ったんですよ。で、まあ、Z9 は大きすぎる、はい、Z6 はちっちゃすぎるって思ったんですよね、うん、その間ぐらいだったら、うん、いいなと思います。僕あの、まあ、今 Z6 系が2400万画素、うん、で Z8 が4500万画素あって、うん、あのフルサイズの場合は結構高画素の方が使いやすいというか、うん、なんですかね、3000万画素ぐらいがちょうどいい気がするんですよね、撮ってみて、うんうんうん、ちょっとあの後からトリミングした時に、うんうん、2400万画素だとちょっと心もとない時があって、うんうん、で4500万画素だとちょっとでかすぎて、うん、3000万画素だとある程度トリミングしても大丈夫だし、うんうん、そんなに重くないっていうバランスがちょうどいい感じがしてて。わかります。待ってください、さっき聞き直しました ZF は何でしたっけ。 ZF は、2400万画素です、ね、あ、そっか。で Z8 が4500万画素。あ、じゃあやっぱその間です、ね、その間です。で僕ソニーの α7M4 っていうのも使ってるんですけども、うん、これが3300万画素なんですよ。ちょうどいいんですよ。ちょうどいいんですか。いや、ちょうどいいですよね。めちゃくちゃちょうどいいんですよ、うん、そこの画素数の、うん、カメラを出してくれたらすごくいいなっていうふうに期待したいですね。なんかやっぱり4500万画素確かに大変かなと思って、
はい、結構やっぱ枚数取る人だから、あそうです、ね、ちょっと後々のことを考えると、まあでもデータ小さくもできますね。まあ確かにそうです。なんか他のメーカー使ってみたりとかなかったんですか？今年はほぼほぼ触ってないですね。あ、去年か、去年か、全然触ってないですね。例えばここのスタジオに来る方ってどういったメーカーが多いとかありますか？ソニーが多いですね、やっぱり皆さん。あ、やっぱそうですね。うん、アルファシリーズ、アルファ7か。はい、ここのスタジオって、はい、そのまあ、あのお客さんが来てそれを撮るっていうこともやってると思うんですけども、うん、はい、貸しスタジオとしても貸してたりとかして、うん、いろんな、まあ、カメラが趣味の方とかがここを使って写真撮ったりとか、うん、してると思うんですけども、うん、そういった方たちは結構ソニーが多い感じですか、ね、ソニーが圧倒的に多いですね。うん、若い人たちですか？若い人たちが多いです。若い人がなんかソニー使ってるイメージですよね。うん、でまあキヤノン、その次キヤノンですね、やっぱり。ですね。ニコンはあんまりいないですね。僕も一眼レフ、あの一眼レフはもうなんかねえ、もうほんと遠い昔と全然いないですね、一眼レフの人はほとんどいない。いないですね。僕も外に出て出会うのはキヤノンかソニーぐらいなんで、うんうん、ニコンに出会うことがあんまりなくて。ないですね。オリンパスとか凝った方、結構富士熱心なファンの方いらっしゃいますよね。あ、そうですね、うん、富士も結構いいですもんね。うん、でも色がすごく好きで、僕はあの老現像とかするときに、うん、最終的に出来上がったその色味が富士に近いんですよ。うん、あ、分かりますね。ね、分かりますね。なんか、うんうん、だから富士は多分使うとすごく気に入るんだろうなって、うん、でしょうね。私もそれなんとなくずっと思ってますね。だからもしニコンじゃないんだったら富士買うかな、富士フィルム買うかなとは思います。ですね。富士ってでもフルサイズがないじゃないですか。ないんですよ、ミラーレスで。で、APS-C までしかなくて。え、だって富士のなんか大きいの持ってる方いらっしゃいましたけど、あれでかいんですよ、APS-C でも。多分 XH2 とか。ああ、それ全然知らなかったです。ああ、あのでかいのありますよ。なんて名前だね。なんかありますよね。でっかいのあります。 XF、 あ、でもあれは確かですね、フルサイズじゃなくてもう一個上なんですよ。いや、たまに富士持ってこられる方いるから、うん、そんなちっちゃい感じしなかったんで。普段この撮影とかで、うん、老現像とかされます？はい、いつもローで撮ってますね。ローで撮られてロー現像、うん、で現像ソフトは何を使われてます？ライトルームですね。うん、ライトルームがやっぱり一番使いやすい。いろんなの使ったことあります？まあフォトショップとかありますけど、でもライトルーム歴が長いです。そうですよね、うん、ずっとライトルームで。ロー現像ではどこまでやります？うん、もうしっかり色作りまで、うんうん、色作りと、あとまあある程度ライトルームって肌の修正とかもできるじゃないですか。うん、なんかそこら辺まであれ一つでできちゃうんで、かなりの枚数をね処理しなきゃいけなくなることが多いんで、楽なのであれで言ってますね。フォトショップは今使ってないですか？まあ本当に修正がいろいろやらなきゃいけない時開くことはありますけど、めったに開かない。あの最近 AI が使えるようになったじゃないですか。あれで簡単にこう余分なものを消せるじゃないですか。いいですね、あれは本当に楽ですよね。うん、いらないものを囲ってワンクリックだけで消えちゃうんで、うんうん、ここで撮ってるけど後ろに人が、うんうん、ああ映っちゃうなみたいな時とかが、うん、よくあるじゃないですか、七五三シーズン、ここ人映っちゃいかんのに、もうでもみんな同じシーズンに写真撮り来るから神社あちこちいろんな人消したいですよね。確かにここいらないっていうのを消したい。それ消せるんですね、バサッとね。消せますね。もうこう待ちたいんですけど、いなくなるのを、うん、でもこう時間制限もあるしみたいな、うん、子供待ってられないですから、基本、ね、もう取っちゃえみたいな、うん、後で消せばいいやみたいな時もあるので、なるほど、ああいうと結構助かったりしますもんね。うん、なんかレンズは普段、うん、前お聞きした時は35と 50mm をよく使ってて、たまに85を使うっていう形で、うん、もうそれは変わらないですか？そうですね、でも最近その85も結構前はたまにだってよく使うことが多くなりました。うん、その3本主に50、85が多くなったかな。前は35って言ってた気がするんですけど、うん、やっぱ50がいいなっていう風に50いいですよね。あの昨年1年間は50をよく使いました。一番あの20年間一緒に共にいるあのレンズですね。愛も変わらず私は使っております。でも動画見た方から、はい、貫いた方がいいって言われて言われたので、はい、ちょっともうしばらくやっぱりね貫こうかと思ってますよ私。35ですか？
35とかそのずっと使ってる20年使っているあの子たちを使い続けよう、うん、35が僕ちょっと苦手意識があって、うん、あ本当です、はい、最初の頃はもうめちゃくちゃ50ミリばっかり使ってて、うん、それ以外ちょっとあんまり、まあ、使ってはいたんですけど、うん、やっぱ50ミリが一番いいなって感じだったんです、うん、そっから85に移ったんですよ、うん、そっからもずっと85やってて、でその後あれ50ってどうやって使うんだったっけなみたいな感じにあんまりでも85ばっかり使ってたんで、うんうん、で、まあ、最近また50戻ってきて、うん、あ50ミリやっぱいいよねっていう感じで、うんうんうん、でも30はなかなか慣れないんですよね。あそうですか、はい、うん、でもそう、でもその前お会いした時の1年っていうのは35だったんですよ、はい、私はね35がいいと思ってたんですけど、はい、でもやっぱ50なんじゃないかっていうふうにお会いしなかった1年間は50ですけどね、はい、でもそうかも、たまに使っ35に変えるとあれっていう距離感分かんなくなったりしますよね、はい、でなんかこうよく言われるのが、うん、年齢とともに焦点距離が長くなっていく、やばいそれ言っちゃいます言われてて、いや確かに僕最近70、180とかめっちゃ使うんですよ、70、200とか、うんうんうん、好んで、私のこの1年はやっぱ疲れから35から50に移行したのかもしれないいやでも若いですよ、まだ50だから、そっか、はい、200とか使ってますからねいやでもそう、でも去年85登場する機会がすごい多かったんですよやばい、もしかしてそこだ、若い子やっぱ35が多かったりしますもんね、35、50ミリあたり、いや私学生時代は28が一番多かったです、28でポートレートを撮ったんですよ、あの単焦点28ミリ、未だにありますけど、はい、学生時代に買ったやつ、うん、それで海外の子供ひたすら撮ってたんですけど、うん、距離こんぐらいですよ、こんぐらいで、東ティモールっていうあの行った海外行った時の写真、はい、それ全部28で撮ってるんですよ、結構近いですよね、ものすごい近いと思いますよ、でもだから迫力があるんですよ、うん、そう、それでも子供たちの笑顔がガーってくるような、うん、あれ今やれって言ってもね相当すごいと思います、あれやっぱ若さだなってパワーだなと思いますけどね、あれでも子供だから撮れるって感じ、確かに大人で、ね、寄りすぎるとね、うん、ちょっと圧迫感というか、圧迫感ですね、そう、子供とやっぱコミュニケーション取りながら、うん、ものすごい寄って、海外の子供たちってこうね人懐っこく寄ってくれるじゃないですか、うん、なんかそのパワーと28がすごい相性よくて、あ確かにそういうのあるかもしれないですね、そうすごいですね、あの写真も撮れないだろうなっていうような写真ですね、うん、被写体によって何ミリがちょうどいいとかやっぱありますもんね、あるかもね、同じポートレートでも子供、うん、女性、男性とかちょっと、うん、まあ、ご老人とかっていうので、うん、この焦点距離がバチッと合うみたいなのが、うんうんうん、あるかもですね、やっぱり子供はやっぱ近い方がいいし、そうですね、だからやっぱりプロフィール撮影お願いしますっていう割合とかあって、うん、その時やっぱ85を使うことが多いですよね、大人の方なんであんまり寄っちゃこう、そうですね、あれだろうな、うん、僕はあの自分の子供を撮る時はもう24ミリですね、もう近いので手が届くぐらいのところで、うんうんうん、もうこうなんかね、こうなんかやっててダメってしなきゃいけなかったり、うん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 、手を出さなきゃいけなかったり、出せる距離で撮ることが多いので、うん、その他の場合はやっぱ50とか85とか、うん、それより長くなってくるともうコミュニケーションちょっと取りづらいので、うん、まあ、その自然な雰囲気を撮りたい時に長めのコミュニケーションを取らずに勝手にやってもらってるところを遠くからちょっと撮るっていう感じが結構好きだったりしますね、去年の動画の時に、まあ、105の話されてる時私多分すごいぼーっとしてたんですよ105持ってるんです 持ってるし、私すごい使ってたはずなのにその話しなかったんですね、今年だからちょっとまた一段と私疲れが105をちょっと使ってみようと思います、あいいですね、105、はい、ちょっと105登場させます、しばらく使ってないんですよね、はい、ズームは持ってないんですか、一緒についてたようなあんまいいやつはないんですね、もう基本単焦点しか仕事で使えるようなのは持ってない、うん、それでいいやと思って貫いてるいや単焦点が、ね、はい、結構いいんですよね、うん、それとなんかこうここで子供たちになんかこうカメラの撮り方も教えてたりするんですよね、はいはい、うん、たまに夏休みとかやったりしますね、うん、結構私のチャンネルってカメラ初心者の方がすごく多いんですよ、うん、例えばこういうアドバイス的なもの、うん、なんかよかったら
めっちゃ丸投げですけど。丸投げじゃないアドバイスそんな偉さか。例えば、まあ、カメラを始めましょう、うん、今から、はいはい、で、うん、カメラをちょっと使ってみるときに、まあ、基本的に F 値シャッタースピード ISO 感度を最初に覚えましょうっていうところがあると思うんですよ、うんうん、来てくれる方のそれぞれに合わせてやってるので、はいはい、子供だったらあれですよね、そんな F 値とか言ってもようわからんぐらいちっちゃい子たちが来るので、もう本当にフレーミングからもうカメラの持ち方から構え方から一緒にやったりとか、あともうこういったタイミングで撮るといいよとか、うん、もうそういうなんかフレーミングとかそういったところちょっとなんかね、うん、あのチョコ出ししてもらえたら、僕のチャンネルでだいたいこう F 値の使い方とかシャッタースピードの使い方とか ISO の使い方みたいなのはもう多分皆さんいろいろ見ていただいてお腹いっぱいになってると思うので、なんだろう、言える偉そうなことは言えないもんな。自分のなんかこういう考えでやってるみたいなのが全然いいと思うんですけどね。子供たちはその何を撮ってるんですか、うん、教えるときに。子供たちは人ですよ、撮ってもらうの人、お友達を撮ってもらったり、あとまあ取り合いっこですよね、うん、まあ取り合いっこしたり、私撮るからねあなた撮ってね、うん、みたいなことをやったりするし、お母さんを撮ってもらったこともありますし、親を撮ってもらうとか兄弟撮ってねっていうのもありますから、まずもうシャッター撮った押したら映るんよってとこからこれ押したらこういう絵ができるんよって、でこっちもなんだろう画面確認して、ここに余白持たせたらなんかよねとか、なんだろう、そのつどつどですな、ごめんなさい、これ絶対ダメ、もう来ないか、まあ、だからその子が撮った写真を見ながら、じゃあ次こうしてみようとかっていう感じですか、うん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 、その子に合わせて、そうです、そうです、その、まあ、大人の方も来たりするので、はいはい、もうどういうのを撮りたいというのを聞きながら、はい、その人がなんか悩んでることに対してやってるので、ね、皆さんに向けた講座、講義っていうのはない。でも一人一人 の, そのどういうふうに撮りたいかっていう方向性に合わせた、うん、方向に合わせてやってます、まあ、こうした方がいいんじゃないのっていう感じですよね。ことそれぞれやっぱ撮りたいものって違うじゃないですか、はい、うん、子どもたちとかは何モードとかを使ってるんですか、うん、だからそうマニュアルとかやったってあれなんで、はい、あの F 値だけを変えたら絵が変わるよっていうとこだけ覚えてもらう、うん、なのであとは全部オート設定だ、A モードとか、ね、A モードでやって、うん、こんだけこうね絞ったらこれ全部ピント合っちゃうよとか、うん、こうやったらちょっとボケるんだよっていうので、まあ、ポートレート撮るときとか F の数をちっちゃくしたら、うん、お母さんの背景ボケていい感じに撮れるでしょみたいなそんなような感じでやってますけどね。でもそこが結構重要ですよね、うん、その写真の雰囲気って F 値で結構決まるので、シャッタースピードでその表現っていうのはいろいろ変えたりとかもできるんですけども、うん、基本的にこう明るさの調節でシャッタースピードを使ったりするので、うん、まあ、F 値を変更して、まあ、ぼかしたいのかぼかしたくないのかっていうところの、まあ、調整をやりますよね、うん、そこが結構重要だったりしますよね。 そこが結構やっぱ楽しさだったりする、はい、最初の楽しさっていうか感じかなって思うんで、もう本当に子供なんかそれぐらいからですね、うん、まずシャッタースピードうんぬんで絵をこう変えるっていうのはまだまだちょっと難しいし、ね、まだ基本人とかお友達を撮ることが多いんで、はい、そこがまあ最初の段階として大事ですよね、うん、でみんなその自分たちが持ってるカメラを持ってきてやるんですか。いや私の一眼レフ使ってます、ね、うん、あでも一眼レフを使ってるってすごいですね。うん、しかも単焦点応用が効かないことを応用は効かないけど、まあね、もう夏休みとかの思い出作りとか、うん、なんかそんな感じでやってるんで、まあでも楽しいですよね、うん、多分ね、友達同士を撮る、うん、うちの子供を撮られるの好きですからね。そうなんですね、はい、撮るのも好きで、よくスマホとかで勝手に起動させて写真撮ったりとか、うんうん、そうですそうです、うちの子もそう、やっぱもうスマホが身近だから撮ってますよね。すぐね、これロックしてても撮れちゃうから、気づくとなんかあれこんな写真撮ってるっていうのがすっごいいっぱいで、自撮りとかもものすごい撮ってる。しかもめっちゃ連写で撮ってる時があるんですよね。これかと思って、これ消そうか消すまいかでいつも悩むんですけど。子供撮る時はあんまり一眼カメラ使わないって言ってましたよね。その昨年はね、でもその後の1年結構撮りましたね。あ、そうなんですね。うん、なんかまあスタジオに来て。ね、ちょっと一緒撮ろうかっていう風に、うんうん、でも撮ったりとかちょっとお出かけ行こうかっていう時に持つようにしてみました。
そしたらいい、やっぱりそうですよね、うん、いいし、でそれをね、あのやっぱり SNS にアップする写真ってお客さんの場合、はい、やっぱ許可ちゃんともらわなきゃいけないじゃないですか、うん、でもうちの子供たちは全然あげていいよって言ってくれてるんで、うん、この写真結構私のスタジオのインスタいっぱい出てるんですけど、はい、やっぱ一眼レフで残しとってよかったなって、ね、お出かけの記録とか、そこがなんか唯一の僕らの中特典でもありますよ ね、スマホからちょっと脱却しましたその前のうちはスマホしかほとんど残ってなかったんですけど、なんかこう撮影してる時のこう動画とか撮らないんですか、お客さんがこっそり撮っといてくれて後から見ると撮影風景はいいなって思いますね、お客さんが撮ってくれてます iPhone でありがとうございます両手で撮ったりとかしてます、すごいですね、こっちで写真撮ってこっちで動画撮ってたりとか、それだからミラーレスだからできるんですよ ね、一眼レフでこれやってできるかな、できないでしょ、できないです、できない写真はできるかもしれないですけど動画はちょっとこっちスマホでやればいいか、スマホで動画こう回しながら、はい、それか もしくはもうフォトショーのところにスマホガチャってつけちゃって、えどこにです、あのカメラの上のところ ところにストロボつけるところに、なるほどとかです、ね、それかそれいいですね、そうですね、そう、まあ、写真と文章っていう軸を決めてるんです、はいはい、それに動画も加わると私も手一杯、子供3人いるってなんかお母さん何してんのって、またいろいろ手広げてるでしょって言われちゃうんで写真と文章この軸は決めてるんです、はい、動画はいい、で今 SNS は、うん、インスタだけですか、あのスタジオはインスタメインで Facebook たまにやってますけど、お友達限定でやってるんで、うん、でもほとんどアップしてないですね、ぜひ TikTok も始めてみてください僕も1月1日に始めました、ね、すごいいや、いい加減にですね TikTok すごいですよ、なんですか、なんか若者のイメージしかなくって、もうこう踊ってるって、踊れないんで一切踊ってはないんですけど、踊らなくていいんですね、普通にこうなんかこう撮影風景みたいなのを TikTok で流してたりするんですけど、びっくりしましたよ僕、5分ぐらいで2万回ぐらい見られましたからね、えすごくないですか、アップして、本当ですか、あとでじゃあフォローします、ありがとうございます、いやびっくりしました、 TikTok ってそんな見られるんだと思って、なんかその TikTok ってアルゴリズムがあって、うん、基本的にその TikTok がいろんな人にお勧めしてくれるらしいんですよ、うんうんうん、どういう人に見られたかっていう、はいはい、あのデータを取って、うん、じゃあ次はその人たちに見せよう、うまくじゃあ乗れ、そのアルゴリズムに乗れれば2万回とかですね、もっと見られると思う、何百万回とか、まだ少ない方だと思う、2万回でも、でもインスタのリールだって頑張ったって1000とか、いやそうなんですよ、ぐらいしかいかないんですよ、はい、投稿もね、なんか見れるじゃないですか、うん、どこまでリーチしたかって見れるじゃないですか、はい、まあ、全然いってないなって、そうなんです、投稿の時間とかでもね変わってくるんですか、ね、ですね、インスタのリールやってた時に、うん、うわすげえ3000もいったみたいな感じだったんですよ、うんうんうん、ですね、はい、うん、2、300いけばそんなもんかみたいな感じだったんですけど、うん、ですですです、だからびっくりしたんですよ、 TikTok 始めていきなり2万回行った時、すごいですね、すごいすごい、でもそれ多分成功してるからですよ、みんなもそうじゃないでしょって思うんですけど、あどうなんですかね、そんな大したもの上げてないですよ、撮影風景出してるだけなんで、正直その何ていうんですかね、インスタとか Twitter とかよりも報告力があるなって、そうなんですね、へえ、あでも私あれなんですよ、今ほら小説家目指してるじゃないですか、はい、で小説はツイッターの X か、はい、のでつぶやいてる人が多いんですよ、ああそうなんですね、で私も全然やってなかったんですけど、見る線で X をやってて、はいはい、もそうするとやっぱり小説家目指してる人たちの例えば何々賞に応募したみたいなのがバーって出てくるんですよね、はい、だから最近 X すごい見るようになりました、一番投稿してないですけどね、はい、X も僕やってますけどね、やってます、 X で写真上げてる人っています、います、います、僕も結構上げたりとかするんですけど、うん、あとあれやってます、スレッズ、あスレッズでしたっけ、はい、あれなんか一応、まあ、あっちも文章の方で私やってて写真は全然投稿してないんですけど、はい、そうそう X ではつぶやいてないけどスレッズで文章の方、小説何こうどこまで行ったみたいな、うん、そういうつぶやきはスレッジでやってますね、とまあこんな感じで、はい、だいぶ長く喋ったかなと思うんですけど、はいはい、よかったら何か告知があれば、告知ですか、はい、2024年もスタジオチコカメラをよろしくお願いしますレンタルの皆さんも去年もたくさん来てくださりありがとうございました、今年もよろしくお願いしますよろしくお願いします、平日とかもやってるんですよね、こうレンタル、もちろんやってます、休日もやってまして、はい、やってます、はい、ぜひ、まあ、使って
見ていただけたらと思っております。はい、というわけで今回の動画はここまでになっております。このチャンネルではですね、写真や動画、カメラに関するいろんなお話してますので、よかったらですね、いいねボタンやチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。ではまた次回お会いいたしましょう。バイバーイ。I've changed for the best. ありがとうございます。すいません、なんか大丈夫ですか？大丈夫です。編集大変かもですね。いや、そんなことないですよ、はい、編集も AI でできるんですよ。え、本当ですか？結構 I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change. Been through a lot.